to the mountain top 見に行こうかまだ見ぬ光景生き様はそれぞれで OK やお心配だったザラダということでクラッシュに来てもらいましたOK ね、お疲れ様でした、はい、お疲れ様です。クラッシュのことを全然知らねえなみたいな、はい、川越かなんかで会ってるよね。会いましたね、ロトムで会ってるよね、はい、でクレイの弟だよって言って、そうです、ね、おマジでクレイの弟いんの、はい、みたいな、はい、県でラップやってんのとか言ってて、 で解説でクラッシュのやつ見て、あれこいつクレイの弟じゃねえみたいになって、はいはいはい、見させてもらった動画が結構フェイバリットで、はいはい、クラッシュ超好きかもやばいみたいに思って、そこからまあ、KOK で戦うまでリンクはないんだけど、はいはい、クラッシュってどんなやつなのかなと、はい、今何歳なんですか、はい、今24で今年25の代です。8月で25です。あ、8月で25、はい、ってことは98年です。あ、98年は98なんですね。ってことはガードマン、そうそう、あ、ミネ、はい、テル、そうそうそう、熱い世代だね、そこね。熱い世代ですけど、うん、その光を浴びてないどっちかって言ったら言い方悪いかもしれないけど、確かに土臭く、そうですね。でも凱旋とかに最初に呼ばれたきっかけは何だったの？全部予選から勝ってってみたいな今回と同じスタンスなんですね。で一番最初の、うん、そのムートンさんとのバトルの時は、うんうんうん、ZEP 予選があって、うんうん、そこを勝ってやっと出れてみたいな、はい、誰かにピュッてやってもらったわけじゃなく、ね、全部予選勝って出てきてるという、はいはい、もう呼ばれるようになると思うんだけど、本当にそうだ、はい、呼んでください、呼んでください、こういう MC を呼ぶべきだと俺は思うんで呼ばれねえから、また天国も予選でんでしょ。そうです、そのもう悔しかったんで呼ばれてねえぞってなってラップを始めたのは18、9になるぐらいの時です。あ、そうなの、はい、もうその時はお兄ちゃんがガンガンやってて、やってましたね。結構お兄ちゃんを参考にっつったらあれだけど、受けた影響はでかいんですか？そうですね、兄貴が曲とか聴いてて、うん、で自分も聴くようになって、うん、兄貴もイーフムじゃないですか、うん、だからフリースタイルってそういうもんだと思って初めにやったんで、もうそれしかできなくなったっすフリースタイルバトルにこう一番最初に見に行ったりハマったきっかけというかは何かあったりするの？は兄貴が池袋でサイファーしてて、でそれを僕ラップやってない時に車で迎えに行ったんですよ、うん、その時に兄貴の後輩が乗ってて、うん、明日川越でイベントあるから来たらどうですかみたいになって、うん、行った時にタカさんと出会って、うん、で1週間後にイベントあるから来いよってなって初めてバトル出て、うん、その時はどう？その時はベスト4とかで負けました。結構でもいけるっちゃいけんなみたいな。20人ぐらいしか出てなくて、うん、2回ぐらいしか勝ってないんですけど、うん、ラップ始める前とかにも俺に会ってんでしょ？会ってます、会ってます、はいそれこそ兄貴のイベントあの UMB を見に行ったんですよ、うん、僕高校の友達と、うん、の時に、うん、あの UMB の司会をやってて、うん、でその時に会ってますね、川越で、うん、G スタイル、あ、 G スタイルでやった時、はい、はい、なんなら高校7人ぐらいで行ったんですけど、うん、その時写真撮ってもらってみんなで写真撮ってやえみたいな感じです、はい、もうだから見に来てるお客さんとかさ、さらに後輩とかもこうなってくるわけじゃん非常に怖い世界ですよね。そうですね、いつか KOK でぶつかると思って写真撮ってないもんね絶対。だから僕も俺がこう声かけてくれて写真を撮ったりしてる中にも、はい、そういう子がいると思うと感慨深いですね、はい、そうですね。凱旋とかさ、はい、結構俺はいいバウトを残してると思うのよ、クラッシュは、はいはい、MC バトルに出てったことによって結構大きな変化ってあるんですか？曲とかを聴いてもらうためにバトルに出るじゃないですか、うんうん、多分出てなかったらこんなに聴いてくれないだろうなっていう感情はめちゃくちゃあるし、うん、一番最初にその凱旋に出た時に、うん、コメント欄に僕のリンクを貼ったんですよ、うんうん、でそういう使い方をして聴いてくれるようになって、着実にじゃあもう知名度を上げるためにそうですね、バトルを使っていくと、はい、最初のきっかけとしてさ、MC バトルってやっぱ出てく突破口としてはとても重要な入り口じゃないですか、はいですね、強く影響を受けたラッパーとかっているんですか？わー、沖縄の椿さんですね。あ、椿さんだ、はい、もうめちゃくちゃ、今もめちゃくちゃ好きですね。日本語ラップの方がよく聞く感じ？海外はヒップホップはあんまり聞かないです、うん、オルタナティブとか、うん、なんか地類系の方が聞くんですよ。US のヒップホップを結構ガンガン好きで聴いてるとかではないんだ。誰が好きとかはないです、もう本当に幅広く聴いてるみたいな感じ、うん、そうなんだ、はい、和訳とかは一応見るっていうか調べるんですけど、うん、いい意味で適当っていうか結構
その海外のラップってリリックが跳ねてるっていうか、うん、部分部分でおもろいことを言ってるリリックが多いんで、お役見てあこんなこと言ってんだってなって、あとは聞き流すみたいな感じが多いですね。俺らの世代とはこうヒップホップの聴き方はだいぶ変わっているんだろうな。US のラップばっかり聴いてたと思うんだよな。あ結構始めたての方が多分聴いてたっすね。あそう、はい、そうなんだ、はい、今は椿とか本当にそうですね。椿さんはずっと聴いてますね。うん、でも特に自分のスタイルにこう昇華していくとかではあんまりない感じ。人間性とか音楽性が好きで、うん、僕には多分できないことをやってるんで、もう僕はボケだけど聴くのは椿が、はい、アフェイバリットなんだ。そうです、まあ、椿さんです。沖縄の音楽がめちゃくちゃ好きで、不思議なバイブスを持ってますよね、はい、めちゃくちゃ。そうですね。クラッシュのさ iTunes とかに上がってる曲、はい、あとこの間送ってくれたデモ、はい、聴かせてもらって、はい、いい意味でこう MC バトルとはやっぱ全然違うし、はいはいはい、距離があって表現したいことがあるんだなっていうのを感じたんだけど、はい、バトルと音源はこう結構全く別物として考えてる。曲のための橋みたいなイメージなんで、うん、MC バトル、はい、まず曲を聴いてほしいから、はい、MC バトルに出る。そうですね、きっかけをつかむために、はい、そうだよな、ね、初めは誰でもそうなんだよな、みんな絶対そうじゃん、はい、でもなんか MC バトルどんどんやっていくとさ、はい、MC バトル沼にハマっていくじゃないけどさ、良、ね、はい、まあ、くも悪くも、はい、MC バトルのことしかやらないやつも、そうです、ね、今ではいるしさ、はい、でもラッパーとしては自分が一番自信があるのは音源でありライブだ、はい、マジでもう僕聴いてほしいっていうすごいいい曲だなと思ったのもあったし、サムと、はい、この間、はい、それこそ KOK の日なの、前の日なのかな。そうです、22日に配信したんで、その本当に当日です。うん、はい、それはどういう経緯でどういう思いを込めてあの曲。まず一番最初に、うん、僕ってあのフューチャリングの曲が少なくて、うん、ほとんどソロの曲なんです、うんうんうん、今年東日本を撮った後に、うん、エンジンかけるじゃないですけど、うんうん、って思って、兄貴それこそ僕がラップ始める前に、うん、サムさんを実家に連れてきたことがあって兄貴が顔見知りというか知ってて、うん、で僕が音楽始めてから現場で会って仲良くさせてもらうことがあって、うん、でその東日本の時も決勝がマカさんだったんですよ、うん、そのセコンドでサムさんが来てたね、うん、で終わった後とかもちょっと喋らせてもらって、うん、曲をフューチャリングで出すってなった時に、うん、そのサムさんがパッて、うん、はい、浮かんで、本人には聞いたことないんですけど、うん、その曲調とかリリックが、うん、結構そのさっき言った僕の沖縄の雰囲気を感じたんですよ僕は。うん、サムのあれから、はいはい、うん、やっていただけたらなと思って、うん、本当に11時半とか夜結構遅い時間に連絡させてもらったら、うん、すぐにいいよみたいな感じで言ってくれて、でそれ多分発案してから1週間経たないぐらいでサムできてます。うーん、完全にこう全バース掛け合いじゃん、はいはい、はい、制作はどういう風に進めた。サムさん の, あの知り合いのお店があって、うん、このお店に夜行かして2人で行かしてもらった時に、うん、もうトラックを流しながら、うん、トラックは誰のトラック。トラックは僕の知り合いのリベルドンっていう、うん、あの三重の方なんですけどからいただいて、うん、トラックを欲しいってなった時に、うん、いろいろこう動いてた時に知り合った方で、うん、その方のフックアップにもなるっていう、うん、もう1日とかでその僕がこういう感じがいいですってなったら、うん、自分からあの弾いて送ってくれるみたいな方がいて、うん、でその方に頼んでサムさんと合流してトラックを3つ4つ提案して、うん、で2人で選ん で,、うん、でその場で本当にもうなんかインパクト残る感じがいいよねってなって、うん、その16フック16、うん、ってなったらあんまり面白くないねってなったんで、うん、すごいごちゃ混ぜにしてみるみたいな、うん、なってもうその場で僕がリリック書いてる時に、うん、サムさんお店の中にいて、うん、で僕が例えば4小節かけてお店戻ったら、うん、サムさんリリック見てじゃあ俺も書いてくるわって言って、うん、一晩で、あもうその場で掛け合いをずっと、はい、そうですね、そうだよね、掛け合いって温度感が大事です、まあ、LINE のあれでこうパスして作ることもできるんだけど、はい、こうやっぱお互いのを拾ったりさ、そうですね、そういう部分があるわけじゃないですか、はい、それをその場で書いた方がやっぱいいよね。みんな掛け合いってどうやって書いてんのかなって掛け合い聞くと気になるんだよね、はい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 、初めてそういう曲書いたんで、うん、書いてても楽しかったですし、やっぱこう相手からのパスが来るからバトルじゃないけどこう、そうですね、返しどころができるから、はい、書きやすいよね。書きやすいですね。一人でやってるラッパーはやっぱり人と一緒にやると、はい、自分にない引き出しもらえたりするから、はい、そうですね、この曲の聴きどころは、聴
きどころはやっぱ掛け合いのとこと、あとそのリリックですね。本当に僕が、曲名がシティライトっていう曲名なんですけど、日の目を多分あんまり僕は浴びてない側なんで、そういう環境下でもこういうことをしてきたとかいう表現を入れながら書いてたのが一番でかいですね。そっか、はい、日の目を浴びてないことはないと思うんですけど、日の目を浴びるまで苦労しただろうし、もっともっと浴びたいですし。そうですね。でも若いラッパーなんてって言ったら失礼かもしれないけど、みんなそうじゃん、はい、そのハングリーさとかってこうやっぱ自分から発信していかないと伝わんないもんね、はい、例えばこれを見てる人とかでもさ、はい、クラッシュじゃバトルの動画とかさ、はい、100万回とか回るのがあったりさ、はいはい、いやもう全然超有名でしょとかさ、はい、思ってる人もいると思うし、はい、バトルを見てる人にとってはそうかもしれないけど、帰ってくる実感っていうのはさ、はい、なかなか思うようにいかないところも多分あるもんね、はい、もらった EP もそういう葛藤がすごい詰まってて、はい、やっぱ若いラッパーっていうのはこういうあるべきだし、はい、その時にしか言えないことじゃないですか、はい、俺が好きだったパンチラインね、俺は商品じゃねえ作品だって、はい、あるよね、はい、食らった。ああ本当ですか。で一個一個のワードとか一個一個のパンチラインにすごいこだわりを持ってる、だからこそああいう MC バトルでも表現ができるのかなと、はい、思いました。嬉しいです。で俺らもできることあったら何でもします、はい、とにかくシティライトもそうですけど、物販でも CD 売ってたし、はい、そういうのを買って聞いてライブに行く、はい、明日もあれでしょ、にがりとことライブ一緒でしょ。そうです、茨城で。サムも一緒だ、はい、じゃあシティライトもやる。やります、はい、PV 撮ったりしない？ PV は撮りたいんですけど、うん、そのカメラマンの方を今探してるのと、おーおーおー、それはもうここを通じて、はい、俺クラッシュとサムの PV 撮りたいよやつなんて人、はい、いっぱいいるんじゃない？撮ってください。それもツイッターとかね、はい、クラッシュの曲のリンクもツイッターのリンクも貼っとくんで、ありがとうございます。いい時代で、あとはビートとかさ、はい、俺ももちろんそうだし、聴いてほしいなっていう人、はい、クラッシュとやりたいなっていう人とか、はい、ガンガンこうツイッターとかにアクションしたら、はい、絶対返してくれると思うんで、はい、僕返してますけど。ぜひぜひそんな感じでサポートしてください。じゃあクソメン君のビートも、はい、受け取って、はい、あれしたら連絡ください、はい、一緒に作りましょう。よろしくお願いします、うん、まあここ来て作ってもいいし、はい、一緒にそういう制作風景とかから、はい、できるだけギュッとシンクバックして、はい、みんなに上手に届けられる、はい、クラッシュのこといろいろ聞けてよかったです。はい、ありがとうございます。これからもよろしくお願いします。よろしくお願いします。ってな感じで今日クラッシュに来てもらいました。みんなの思ってるよりもしかしたら若いラッパーの言葉は日の目を浴びてないかもしれないし、もっともっと活躍したいと思ってるんで、みんなマジで応援してください、まあ、どのラッパーもそうですけどね、特にクラッシュは素晴らしいラッパーだと思うんで、とにかく曲聴いていいなと思ったらライブ見に行って声かけてあげたら、クラッシュめちゃくちゃいい人なんで、きっとよくしてくれると思いますので。ということで今日はクラッシュに来てもらいました。どうもありがとうございました。みんなありがとう。ピース。東村山に夕日が沈む、あなたを思い浮かべる、あなたはいつも僕らのこと励ましてくれる。